ミッションを説明しましょう依頼主はオーメルサイエンス社目的はトーラス社の最新の採掘施設ブ7の防衛部隊の排除となります敵の主戦力はノーマルと自立兵器ですそちらの実力次第ですがまあネクストの手こずる相手でもありません自動防衛システムによる核兵器閉鎖も予想されますが依頼主から破壊許可をいただいておりますので これも大きな障害とはならないでしょう説明は以上ですーメルサイエンス者とのつながりを強くする好機ですそちらにとっても悪い話ではないと思いますが、ね、ミッション開始敵防衛部隊をすべて排除する施設内に不明機体が侵入ネクスト機と推測されます総員戦闘